こんにちは、のすけです。4月に行われる予定の元 PC の展示会に向けて、沸騰冷却システムをサーマルテイクのザ・タワー300にインストール。展示会仕様にアップデートしました。今回は冷媒を提供してくれている金子化学さんから新しい冷媒を手に入れたので、その比較をして展示会で使用する冷媒を決めたいと思います。新しい冷媒は沸点の異なる2種類なんですが、前回との比較もしたいので、前回結果の良かった2種類を追加して、計4種類のテストをやっていきます。前回の組み立て時に沸点59度の HFE7100 を注入済みなので、まずはこの冷媒からテスト。室温は約20度。冷えている状態で飽和蒸気圧まで真空ポンプで減圧。アイドル時はマイナス 60kPa ぐらいになっています。CPU 温度は59度ぐらいです。ここから CPU-Z で負荷をかけます。以前よりも沸騰が弱い。と思ったら突沸のような現象が起きました。たまにこんな現象が起きます。その後は安定して沸騰。10分後の CPU 温度は 88.8 度。前回とほぼ同じ結果。圧力はだいたいマイナス 50kPa なので 10kPa ほど上昇しています。ということで2つ目の冷媒を注入するために入っている冷媒を排出なんですが、これが結構大変で、こんな感じでケースをぐるぐる回転させて冷媒をラジエーターに集める必要があります。排出専用のバルブをこの辺りにつければ良いのですが、見た目が悪くなるので却下。冷媒が決まれば冷媒の交換をすることはないはず。なのでこのまま進めたいと思います。冷媒をラジエーターに集めたら、ラジエーターに取り付けたバルブを開いて冷媒を排出。冷媒はだいたい 150ml ほど入っています。真空ポンプで減圧してからバルブを開いて冷媒を真空引きで注入していきます。ということで2つ目の冷媒のテスト。新たに入手した沸点55度の PF55。先ほどより沸点が4度下がったので CPU 温度も下がるはず。アイドル時の圧力はマイナス 60kPa ぐらい。CPU 温度は55度ぐらい。CPU-Z で負荷をかけます。最初は良さそうに見えたんですが、CPU 温度が徐々に上がっていって90度を超えてしまいました。10分後の CPU 温度は 92.9 度。HFE7100 よりも温度が上がってしまいました。圧力はマイナス 46kPa ぐらい。沸騰の様子は HFE7100 とそれほど大きく変わらないように見えます。まあちょっとよくわかりませんが、他の物性値が効いているようです。とりあえず CPU 温度が高いので、この冷媒は本命から脱落とします。ということで3つ目の冷媒のテスト。新たに入手した沸点49度の SHZ289。50度以下の沸点なので、これは期待ができるはず。アイドル時の圧力はマイナス 58kPa ぐらい。CPU 温度は50度くらい。CPU-Z で負荷をかけます。これは良さそう。温度上昇が目に見えて低いです。10分後の CPU 温度は 79.9 度。ギリギリ80度以下に収まりました。圧力はマイナス 40kPa ぐらい。沸騰がこれまでで一番激しいような気がします。CPU 温度が80度程度なので、これはかなりの本命候補。ということで最後の冷媒は、沸点35度の YY1000。前回のテストで CPU 温度が80度以下。ただし沸点が35度なので、夏場は液体がなくなってしまう恐れが。
アイドル時の圧力はマイナス 36kPa ぐらい。CPU 温度は44度ぐらい。負荷をかける前から沸騰しています。CPU-Z で負荷をかけます。さすが沸点35度。沸騰の勢いが違います。10分後の CPU 温度は 77.1 度。80度以下に収まりましたが、沸点の低さほど温度は低下しませんでした。圧力はマイナス 20kPa ぐらい。まだ不圧の領域で安定できました。CPU 温度が一番低いので本命にしたいところですが、夏場の使用を考えると体気になるリスクが。ということで今回のテスト結果を0倍の沸点で整理するとこうなります。PF55 だけ近似線から外れていますが、その他はほぼ直線上に並びました。やはり0倍の冷却能力は0倍の沸点の影響が大きいようです。CPU 温度が最も低くなった売買線を点字で使用したいところですが、夏場の体気のリスクを考えると選択しづらい。ということで今後は SHZ289 を使用していこうと思います。展示会の日程も4月の第1週に決まりました。X で最新の展示情報を共有していこうと思うので、フォローしてくれると嬉しいです。高評価とハイプとチャンネル登録も忘れずに。ではでは。